生きてますよね。頭に触って。私はオリビアサーヴァント、超超超一流の冒険者。オリビア散歩中にこの隠しダンジョンを見つけてね、自力で仕掛けを解いて入ったんだ。2層で魔物と遭遇、2秒で撃退したまでは良かったんだけど、罠が起動しちゃってね。それから200年間ずっとつながれっぱなし。200年も？今鎖を。ダメダメ、これシサジュっていう特殊なやつなの。切ったらオリビア死んじゃう。え、じゃあなんで呼んだんですか？話し相手を探してたの。無駄だと思いながらずっと呼びかけてたら本当に来たじゃない。はあ、この時をどんなに待っていたかというか君、この隠しダンジョンに入れるなんて見込みあるじゃん。名前は？ノルスタルジアです。ノル君ね。それでどうしてここに？それは。なるほど、事情は分かった。でも大賢者はこうも言ったはず。地下2層には絶世の美女オリビア様が封印されてると。いえ、おの字も出ませんでした。まあいいや、とにかくノル君は強くなりたいんだよね。だったらあげる、オリビアのスキル。え、オリビアこんな状態だし。ってことで頭くっつけてくれる？こうですか？パンパカパーン、オリビアのスキルはノル君に受け継がれました。これで安心して死ねる。待って、死んじゃダメです。死ぬわけないじゃん。これからは師匠って呼んでね。 LP 変換？気持ちいいことをするとその幸福度に応じて LP に変換されるの。え？例えば性欲、魅力的な異性との触れ合い、それに食欲、美味はもちろん珍味も効果的、そして物欲、じゃんじゃん儲けてじゃんじゃか使え。欲まみれですね。あー、でも LP がゼロになったら死ぬから。それ最初に言うやつでは。